ちらも決勝ヒートか。さあまずはゼッケン21番の目黒唯斗がスタートを飛び出してきたんですが、その目黒をかわして赤塚ひなとが現在トップ。さあまずはこの2人がトップ争いとなってくるでしょうか。8番ポストから最終コーナー入っていきます。トップは赤塚ひなと、そして目黒唯斗が2番手、3番手はゼッケン22番阿比子直樹、そして福島春人が4番手、5番手はゼッケン71番榎戸健太郎、6番手ゼッケン30番吉本詩、7番手ゼッケン448番佐藤義也、8番手ゼッケン90番ゼッケン90番の野沢智樹が8番手、9番手はゼッケン17番田村丈太郎、10番手はゼッケン3番の吉田源太と続きます。さあトップ争いが8番ポストゼッケン21番の目黒がトップに立ってコントローラーを通過していく。目黒唯斗がトップでコントローラーを通過、そして2番手赤瀬キラト、3番手にゼッケン71番の榎戸が上がってきました。そして4番手が阿比子、5番手佐藤、6番手福島春人と続きます。さあトップの目黒が今最初からコントロールラインに入っていきます。そして2番手赤塚、3番手が榎戸と順位変わらず、続いて佐藤義也4番手に上がってきました。以降がかなり大きな集団となっています。5番手から
トップ10入りぐらいまではかなり大きな集団となっていまして、5番手にいるのがゼッケン15番の福島春人。さあこの入賞圏内と争いというのはまだまだ動きがありそうです。上位4名のライダーはこの集団から抜け出してきているんですが、トップにいるのが今5番ポストからテーブルトップ越えていきます目黒唯斗。そして2番手が詰まってきました。2番手争いが赤下キラトと榎木戸健太郎、この2人が、現在2番手争い7番ポストに入ってきます。レースはスタートして5分が経過しています。争いが順位が入れ替わりました。ゼッケン71番榎木戸健太郎が2番手に浮上、赤塚キラトが3番手、そして4番手は佐藤義也で変わらず、5番手争いも順位が入れ替わってきました。ゼッケン373番寺田がポジションを1つ上げていきます。レースはスタートして7分が経過しています。このクラス、夏丸クラスは15分プラス1周のレースになりますので、そろそろレース折り返しの時間帯。トップの目黒唯斗は2番手の榎木戸と差を 8.3 秒と大きく引き離して、レースは後半戦に入っていきます。さあ注目は3番手争いでしょうか。今3番手の赤塚キラトが3番ポストに入っていくんですが、4番手を走っている佐藤義也が赤塚に迫ってきている。さあここが3番手争いになってくるか。5番ポストからテーブルトップに入っていきます。現在3番手を走っているのは赤塚キラト。やはり佐藤迫ってきていますね。ここが3番手争いとなってきそうです。佐藤義也はですね、オープニングラップは7番手を走行していたんですが、どんどんポジションを上げていきまして、現在は3番手争いまでポジションを上げてきています。さあその3番手争いが今コントローラーを通過。
シアが3番手に浮上。そしてトップの目黒は今コントローラーを通過していきます。2番手は榎戸健太郎、そして佐藤が3番手、赤塚が4番手とコントローラーを通過していきます。5番手にはゼッケン373番寺田かなた、さあ4番手争い、ゼッケン373番の寺田が赤塚をかわしてポジションを1つ上げました。4番コースからリズムセクションに入っていきます。ゼッケン373番寺田かなたが4番手に上がってきました。レースはスタートして11分が経過。トップの目黒唯斗は今コントローラーを通過しています。2番手の榎木堂との差が10秒、1位と2位の間隔は10秒離れています。そして3番手の佐藤、4番手に上がってきた寺田、5番手の赤塚とコントローラーを通過していっていますが、上位5名のライダーたちはそれぞれ単独走行という形でレースは終盤戦に入ります。6番手の福島も今コントローラーを通過。7番手争いが今接戦となっていまして、田村丈太郎と吉田源太、この2人の7番手争いが、現在上位陣では一番の接戦のバトルという風になっています。さあレースはスタートして13分が経過しています。目黒が今コントローラーを通過しています。2番
手の榎木戸、3番手の加藤、4番手寺田とコントロールに通過してきているんですが、3番ポスト榎木戸と佐藤の差が詰まってくると、ここは2番手争いになるんですが、さあこのバトルが今4番ポストを抜けていきます。レースはスタートして間もなく15分が経過。次にトップライナーが戻ってきたところでレースはラスト1周のボードが出ます。トップを走っている目黒唯斗選手は今7番ポストからテーブルトップ抜けていきました。さあこの目黒唯斗選手からレースはラスト1周のボードが出ます。ナショナルクラスの決勝ヒート1、レースは最後の1周に入りました。さあやはり争いがゼッケン448番佐藤選手が2番手に上がります。最終コーナーインナーから佐藤義也が2番手に上がってきました。3番手のゼッケン71番の榎木戸。さあここの2番手争いはラスト1周どうなっていくか。さあレース2周目でトップに立ちましたゼッケン21番の目黒唯斗。最後のジャンプになって最終コーナーを抜けていきます。ナショナルクラス決勝ヒート1、ゼッケン21番目黒唯斗がトップチェッカー。